ださい。安全確認できなくなります。安全策から離れてお見送りお願いいたします。16番線から19時50分、のぞみ129号広島駅、まもなく発車時刻となります。16番線ののぞみ号ご利用のお客様、ボックス近くのドアからご乗車ください。16番線から19時50分、のぞみ129号広島駅、まもなく発車です。お近くのドアからご乗車ください。